橋の方と南口の方から、天祖神社ですね。こうですね。ちょっとそっち側じゃないんですけど、この辺は、そんなに安くはないのかな。あの、5万ぐらいで安めるのかな。立ち食いそば、世田谷新屋サボテン、とんかつなの？とんかつ屋さん、そば屋さん、とんかつ商店街ですね。Google マップ上は向こうっすね。Google マップ上は単純に迷ってるだけって話もあるんですけど、千歳船橋と名工技術ですね。こっち側ずっと行って住宅街ですけどね、完全に完全に住宅街ですけどね。メイン道路に本当は出なきゃいけないんですよ。八幡山に抜けるメイン道路ですね。だからそこじゃないんですけど、明らかにここじゃないんですけど、どっかからメイン道路に行けるはずなんで、行こうかな、今日か。ちょっと商店街に寄ってみたんですけど、喫茶店ですね。喫茶店、どこか喫茶店なの、カフェです。アバンスーパー、正常、こっちだよな多分こっち。そこなんだろう、なんかのオフィス街、オフィスビル。ちょっと地方メイン道路っぽいんですけどね。そうだろうな、ここ船橋 1-13、30。
入りまで。全然わかんないですね。来たことないかわかんないですけど、ね、サイクルショップさん薬局があって。人と約束をしているのであまり迷うところには行きたくないんですけど、向こうはなんかお寺っぽいですね。寺っぽい。上立寺さんかな。まず感情がなんか読めないんで背景と浄土真宗とか浄律寺だなと思う。浄律寺さんですね。浄土真宗書いてあるから、商店街のところがなんか懐かしい、昔住んでましたとかっていうツッコミがたまに入るんですけど、なんかの役に立ってるんですかね、ちょっとたぶんそこだな、そこのカンパチは高井戸方向に行くのかな。水道局だ、水道局南部支部蕎麦屋さん、買ってないか、蕎麦屋さん。ここが写真館ですね。カメラの北村さんの写真なんかあれですね、なんとかスタジオアリスツの。